新たな戦場にようこそ。君が心強い仲間とならんことを。ここで傭兵として最低限やっていけるように簡単な訓練を受けてもらいます。普段はベースキャンプの案内をやってる私センダビギンがパイロットさんの訓練を担当するね。うまいうまい。搭乗確認。さっきのガイドアイコンは特別なアクションができるときに表示されるから覚えておいてね。それじゃ次はカメラ操作の訓練に行くね。そうそう、そんな感じ。カメラで周囲の状況を確認しながら移動すれば不意な攻撃にも対応。次はモビルスーツで移動してみよう。レーダーの目的地に向かってください。それじゃ次は高速移動の訓練に行くね。だんだんと難しくなっていくよ。うまいうまい。高速移動は一気に敵との距離を詰めたり離れたり。モビルスーツには複数の兵装があるよ。切り替え操作で。そうそう、そんな感じ。そうそう、あと切り替え時には兵装が使えるまでの準備。今度は兵装を扱う訓練だよ。パイロットさんの射撃の腕前はどうかな。残弾数は常に注意していてね。次は格闘攻撃の訓練ね。近接戦闘のお手並み拝見だよ。
これでモビルスーツの操縦訓練は完了です。次はパイロット訓練だよ。うまい、はい、折り方には丸ボタン長…モビルスーツのダメージが戦場ではモビルスーツから降りる時の隙を狙われ。次はリペアツールの説明だよ。有効距離が短いからモビルスーツに接近して使ってね。さすがだね。戦場での修理はタイミングが重要だね。ここでの訓練は次の中継地点の制圧で最後だよ。あと少し頑張ってね。いいね。そうそう、中継地点の近くに一定時間とどまれ。敵が接近。お疲れ。次はベースキャンプ。お疲れ様。じゃあベースキャンプに帰ろっか。